杉浦太陽です。この度は、ペアレント賞パパ部門、受賞ありがとうございます。僕はですね、妻の、辻のぞみと一緒に、上からこの春で、中学1年生そして小学校4年生そして2年生そして1歳の子と、6人で仲良く暮らしております。本当に子供が、増えるたびに笑顔も増えて、家族の絆が深まっているのは改めて実感しております。でもね、やっぱ育児をするためにはやっぱ旦那さんの協力がまず絶対必要なので、僕が、今というか、経験のもと心がけていることは、家庭内では、自分一人だけ、座らないっていうのをね、やっぱりこう奥さんがやっぱ何かしら動いてるときはサポートしてあげたりするのがやっぱりこう育児をしていく上で、絶対大事なんで、妻へのこの思いやりね、思いやりに見返りを求めちゃいけないんですけども、思いやりってやっぱ心で通じれば心で返ってくるので、そういう面でこう夫婦円満で、ずっといければと思っております。もう結婚して13年、もう4年目になりますけども、これからも6人で、賑やかにいきたいと思います。この度は本当にありがとうございました。